どうも、ワンピースの謎を解く仮面 YouTuber、ゆでてなんぼのゆでろんです。ありがとうございます。いいね。チャンネル登録してね。今回考えたいキャラクターは、エースの伏線、エースの意志です。海賊王ロジャーの息子として生まれ、そのことから鬼の子と呼ばれ、子供の頃から忌み嫌われ、最終的にはルフィを助けるために非業な死を遂げたエース。彼の悲しくも壮絶な冒険を数々の伏線とともに振り返ります。よろしくお願いします。ただし、こうした非公式の考察を知ることによって、ワンピース本編を読む楽しみが損なわれると感じる方は、今すぐ動画をストップさせてください。よろしいでしょうか。行きましょう。エースが作中で初めて登場したのは、18巻です。これは野球のエースナンバー、18番に合わせているのでしょう。また、エースが登場した話数は、157話、エース登場。話数の語呂合わせは、非業な、非業なです。タイトルと合わせると、非業なエース登場となり、さらにエース登場の最初のコマで、エースは爆睡していましたが、それを見た周囲の人々は突然死んでしまったらしいと噂していました。つまりはおそらく、小田先生はエースを初めて登場させた時点で、非業な死を遂げる設定だったのでしょう。エースが死んだのは59巻574話、ポートガス D エースシス。話数の語呂合わせは、非業な死、非業な死でしょう。タイトルとさらに関数の語呂合わせも合わせると、59巻574話は、号泣、非業な死、ポートガス D エースシスとなります。さらにエースが白ひげ海賊団に入る前に結成していたのはスペード海賊団ですが、スペードのエースは伝統的に死のカードとも呼ばれています。そんなエースは黒ひげに敗れ、インペルダウンに収監され、ロジャーの息子であるがためにマリンフォードで公開処刑となります。そこへ、ご存知のようにエースが本当の親父だと語る白ひげ率いる白ひげ海賊団がエース救出に現れ、さらにそこへルフィも現れ、頂上戦争へと突入します。海軍 VS 白ひげの壮絶な頂上戦争の中で、ルフィはなんとかエースを死刑台から救ったのは571話、話数の語呂合わせは死に損ない、死に損ないの死刑台でしょうか。そこへ赤犬杯の追撃に遭い、エースはルフィを背負いながら逃げますが、白ひげをバカにされたエースは立ち止まり、ルフィを逃すために逃げません。この逃げないエースは、エースの子供時代の587話、タイトルは俺は逃げないでも語られましたが、それよりももっと前に逃げないエースの伏線を確認できます。逃げないの語呂合わせは逃げない。297話でしょう。297話の扉絵は海軍に潜入しているところがバレて逃げるエースです。そう、エースは単独では逃げますが、仲間を背負った時のみ逃げないのです。さらにこの扉絵連載エースの黒ひげ大捜査線では、273話でもエースは食い逃げをしていますが、ここでのエースのポーズは実の父親ロジャーの若かりし頃にそっくりでした。またこのエースの黒ひげ大捜査線は29巻から32巻まで連載されていましたが、これは空島編でした。それはなぜでしょうか。作中ではこれまで死刑台に上がった人物が4人登場しています。24年前に死刑台で死んだと思われるロジャーと、2年前に落雷で助かったルフィ、死刑台では助かったもののその後すぐに亡くなってしまったエース、そして400年前に死刑台で死んだ嘘つきノーランドことモンブラン・ノーランドの4人です。実はこの4人は死刑台つながりの他にとても巧妙な伏線によってつながっていると考えます。まずロジャーとエースのつながりはそのまま実の親子です。そしてエースとルフィは杯を交わした義兄弟でした。さらにロジャーとルフィは受け継がれる麦わら帽子つながりと、さらに同じ言葉、おそらく同じ夢、いや同じ夢の果てを持っているというつながりがあります。これについてはこちらの動画でも考えました。またロジャーとノーランドについてはこちらの動画ですでに表裏一体の関係だと考えました。ルフィとノーランドのつながりは空島編で、ルフィは黄金の鐘を発見してノーランドとその子孫モンブラン・クリケットの400年間の思いを果たしたつながりがあります。残る死刑台つながりはモンブラン・ノーランドとエースの関係性だけです。エースとノーランドには接点がないように思われますが、扉絵連載エースの黒ひげ大捜査線が始まったのはノーランドとその子孫クリケットが探し求めていた黄金の鐘の情報をロビンが空島で発見した272話からです。その後エースの扉絵連載は合わせたかのように空島編と同時に完結しています。このことからエースとノーランドのつながりはノーランドの子孫クリケットから導けそうです。クリケットは先祖である嘘つきノーランドに子供の頃から苦しめられてきたといいます。クリケットは先祖がどんな正直者だろうが、どんな偉大な探検家だろうが、俺に関係あるか、そんなバカ野郎の血を引いてるってだけで見ず知らずの他人から罵声を浴びる子供の気持ちがお前らにわかるか、
俺はそうやって育ってきたんだ。嘘つきノーランドの汚名によって、子供の頃に世間から罵声を浴びて育ったクリケットは、まるで父親である海賊王ロジャーの汚名によって、子供の頃から忌み嫌われ罵声を浴びて育った鬼の子、エースとそっくりです。しかもエースにもクリケットにも、そんな傷ついた心を癒してくれる猿みたいな二人の義兄弟がいます。クリケットは、ここらの海は深いんだ。俺は一人で来る日も来る日もただ潜って探す日々。そんな生活の中にずかずかと入り込んできて、勝手に俺の手下になって暴れ回りやがる。ああいう一途なバカには正直救われるんだ。これと同じようなことをエースも死に際に話していました。エースは、サボの剣とおめえみてえな世話の焼ける弟がいなきゃ、俺は生きようとも思わなかった。誰もそれを望まねえんだ。仕方ねえ。このようにエースにはサボとルフィが、クリケットにはマシラと少女がいることから、この二人はつながっていると考えられます。これはマシラと少女がルフィとすぐに打ち解けたことからもわかります。これで死刑台つながりの4人すべてが一つなぎになりました。他にもエースにはヤマトとリトルオーズジュニア、3人の鬼の子つながりがありますが、こちらは以前の動画で考えましたので割愛しましょう。過去の動画をご覧ください。とにかくロジャー、エース、ルフィ、ノーランドは死刑台でつながったのですが、ここから何が考えられるかというと、それはロジャーとルフィの同じ言葉、夢の果ての実現です。エースは死に際にルフィへ、心残りは一つある、お前の夢の果てを見れねえことだと言っていました。この夢の果ては未だに作中で明かされていませんが、これは96巻でロジャーが白ひげと光月おでんの前で語ったセリフと同じものであることが3人の絆創膏の位置から読み解けます。つまりエースの意志とはルフィの夢の果てでもあり、そしてそれは偶然にもルフィを介してあれほど憎んだ実の父親ロジャーと同じものであると。結果的にルフィはエースとロジャーの思いも背負っているようです。そしてルフィはノーランドとクリケットの思いを背負って黄金の鐘を鳴らしましたから、おそらくロジャーとエースの思いも遂げてくれるのでしょう。以上です。今回は非業な死を遂げたエースについて考えました。エースで印象的なのはやはり帽子のマークでしょう。若干20歳で死に至るエースは悔しさをにじませた表情からルフィの前で笑顔に変えて旅立ちました。エースの座右の銘は人生に悔いを残さない、悔しそうな顔のままで最後を終えたくない、エースの意地です。悔いはの語呂合わせは悔いは918話でしょう。918話ではお玉がルフィの大技ゴムゴムのレッドホークを見てルフィとかつてのエースを重ねた回でした。そんなエースの意志やロジャーの言葉を受け継いでいるルフィの冒険はいよいよ1000話です。2020年の考察は今回で以上です。次回は元旦、新年のご挨拶、そして1000話です。皆さんはどう思われましたか？ご意見や考察してほしい謎があればコメント欄までよろしくお願いします。良いお年を。チャンネル登録やコメントよろしくお願いします。